人がマンモス。地表ではのっぺりとした月光が建物のひびを満たしている。男の影はかぶっている帽子ほどの大きさで、人形の立つ台のように足元を丸く切り取る。影の上で男は逆さまに立つ針のような先端を月に引き寄せられている。彼は月を見ない。ただ月の広大さを知り、その作り物の光を手のひらにやっている。暖かくも冷たくもない温度計では測れないその温度けれども、めったにないことだけれども、ごく稀に地表に姿を現す人がマンモスにとって、月は幾分違ったものに見えている。舗装された道のへりから彼は出て、こわごわとビルの壁をよじ登り始める。マンモスに言わせれば、月は空のてっぺんに開いた小さな穴で、空が自分たちを守ってくれないことの証拠だそう。ビビりながらも、登れる限り高いところまで登って確かめなければ彼の気が済まない。建物の正面を彼は登る。影は写真屋のかぶり布のように引きずられ、マンモスはこわごわとよじ登る。今度こそは小さな頭をあの丸い穴に通し、黒い巻物の中を筒のように伝って光の方へ行くのだと。下の方に立っている男はそんな幻想を抱きやしない。マンモスは彼が最も恐れることを行おうとしたのだ。失敗したとはいえ、結局また打ち気づいてしまう。何も起きることはなかった。ほどなくマンモスは帰っていく。住処としている白いセメントの地下道へ。ひらひら飛び回る彼の歩みに合わせる電車はない。ドアはすっと閉じ、マンモスの座り方はいつも逆向き。列車はすぐに全速力で発車する恐ろしい速さで、ギアチェンジはおろか徐々に加速することすらも考えやしない。逆行する旅の速さをマンモスが知ることはない。夜ごと人工のトンネルと繰り返される夢を、列車を走る線路の枕木を正しい、ね、線路の枕木の規則正しい並びを超えていくようにマンモスの頭を突っ走る。彼は窓の外を見ようともしない。3番目の線路では封を切られていない毒が並んで走っているから、遺伝性の病気のようだと彼は感じる。他の乗客がマフラーを首に巻くように手をポケットから出さないでいる。もしもマンモスを捕まえたら、懐中電灯で目を照らしなさい。真っ黒な夜そのものの瞳を。あなたを見返した瞬間に毛の生えた地平線を凍らせ閉じていく目を。その時まぶたから一滴の彼が持つたった一つのもの、ゴブの魂のような涙が落ちてきます。マンモスはすぐにそれをすくい取り、もしもあなたが見ていなければ飲み込んでしまうでしょう。でもあなたが見つめた時、彼は涙を譲ってくれます。地下の泉から取ってきた水のように冷たく、飲めるほどの綺麗な涙を。ありがとうございます。翻訳ってすごい面倒くさい作業で、おそらく翻訳とか何にしろテープ起こしとかをされた方っていらっしゃったら分かってくださると思うんですが、英語の翻訳をする人っていうのは大体3つぐらいいて、1つは研究者で、1つは翻訳家という人たちで、もう1つは実際に自分で作品を作る人という3つがいて、私は多分3つ目の方なんですが、研究者の翻訳と翻訳者の翻訳しか彼女の詩は見つからなくて、で研究者の詩というのは、研究者っていうのは基本的に英語の研究をしている人同士でものを見るから、
興味があったら英語で読んでねっていうような翻訳なんです。で、翻訳者で、結構当たり障りのない役を選ぼうとするんです。そして特に詩の場合は単語を訳すことができても詩のニュアンスとか何が見えてくるかを訳すっていうのはその光景が見えるような人じゃないとすごい難しいなという気がします。エリザベス・ビショップの詩は3人ぐらいの翻訳を見つけてで全部参照してみたんですが、どれを読んでも涙が出そうなほど悲しくなっちゃって、でそれで今年の後半は英語できないんですがプラプラ翻訳していようかなと思っています。最後の詩です。私がたまたま英語のワークショップの本を読みながら見つけて彼女のことを好きになった詩です。一つの技、失う技を覚えることは難しくありません。あまりに多くのものは失われたがっているように見えるから、失うことは災いではありません。日々失いなさい。ドアの鍵をなくした時の苛立ちや無駄に費やした時間を受け入れなさい。失う技を覚えることは難しくありません。そしてもっとひどく、もっと早く失いなさい。地位も名もあなたがどこへ行こうとするのかも、それらを失うことも災いではありません。私は母の時計をなくしました。見て、私の愛する3つの家のうち一番大事なものと2番目が消え去ってしまった。失う技を覚えることは難しくありません。2つの素敵な町を失いました。いえ、もっと大きないくつもの王国、2つの川、1つの大陸、どれも恋しかったけれども災いではなかった。たとえあなたを失ったとしても、どけた仕草や可愛い仕草を見れなくなったとしても、私は嘘をついていないでしょう。本当に失う技を覚えることは難しくないのです。たとえそれがまるで、私ははっきりとこう書きつけねばなりません。本当の災いに見えたとしても。ありがとうございました。